こんにちは、吹けば飛ぶような男だがというね、1968年にね、松竹映画あるんです。あの監督山田洋次、1968年って言ったらね、男はつらいよがね、1969年に始まるんですよね。で、これね、男はつらいよのね、元になった映画じゃないかなって言われてるんですよ。で、監督は山田洋次、脚本は山田洋次と森崎東ですよ。森崎東が男はつらいような原型を作ったんじゃないかとも言われてますしね。で、あの、出てくる人がね、あの、男はつらいよの、榊原ルミの時のような感じもあるんですよ。緑真子って出ていますよね。石橋蓮司の奥さんですかね。この子がね、あの、花子。で、都町長も出てきます。これがね、このなでおさみ主演なんですけども、このお母さんじゃないかなと思わせるようなシーン。寅さんのお母さんは都町長ですよね。で、佐藤蛾次郎が出てきます。これ弟分みたいな感じでずーっとくっついてくる。これも、男はつらいの原稿ですね。だから、男はつらいよの、これ元になったんじゃないかなって言われるのはよくわかります。オープニングはね、こう、幕が開くんですよ。映画が始まる前の幕。映画が始まる前ってね、幕が開いたんですよ。今開かないでしょ？シネコンになっちゃって。映画館でね、幕が開いたんです。ブーってなって。映画がわーっと開く。だから、映画館で見てたらね、ブーってなって、で、実際の映画館のこう幕が開いて、で、松竹映画で出て、ブーってもう一回なって、また幕が開くという映画にしてます。遊び心がすごくありますよね。ブーの前はじゃあ何だったかってね、リーンだったそうです。僕ね、多分ね、小学校の低学年の頃ね、リーンってなってたんですよ。それがね、ある時ね、ブーになったんですよ。なんでリーンがブーになったかっていうと、なんか消防のね、警報のベルと間違えちゃうっていうんで、で、ブーになったそうです。今、ブーも言わないでしょ。幕も開かないですよね。ただゆっくり暗くなって、始まって終わったらゆっくり明るくなるだけなんで、始まったのがよくわかんないですよね。いい時代の映画なんです。1968年だから僕はまだ幼稚園ぐらいなんですよ。当時もちろん封切りで見てないです。だけど後々見ました。男はつらいをもう随分見た後に見たんですね。見た時にね、もう何とも山田洋次らしい、松竹大船の人情喜劇。まあ、濃い濃い映画ですよ。日本映画のマイベスト1にしてる人も結構多いです。で、当時はね、キネマ旬報のベストっていうのは第10位になってますね。なかなかこういう、喜劇というものが、キネマ旬報みたいな硬派なね、賞の中に選ばれるってことは少なかったんですけども、それだけよくこう、なんていうかね、よくできた脚本だったんだと思いますね。で、役者もね、豊富だったんです。若い人は知らないでしょうけどね、有島一郎である。まあ、三岡町長さっき言いましたけど、芦屋小雁、長戸勇、石井金、佐山俊二、石橋英太郎、安田信、小沢昭一とかね。喜劇にこう出る役者というのがたくさん出てるんですね。喜劇俳優とも言われました。今いないでしょ。俳優しかいないですよね。喜劇俳優。喜劇専門に出てくる。森重聖也なんかも最初は喜劇俳優と言われたんですね。喜劇俳優が
ものすごく硬派な真面目に映画に出るとそのギャップがすごくて、それで森重はこう緩急使い分けてましたけどもね。山本直純がこれ作曲します。当時ね、山本直純の音楽、映画音楽って結構多かったんですよ。で、後々にその男が辛いよもこれ山本直純ですね。第48作で終わるまで山本直純が務めました。ああ、とにかく面白いです。鍋治美の主演、鍋治美も知らない人多いでしょうけど、鍋夜間のお父さんです。鍋治美の代表作にして最高傑作と言われるかもしれません。これ、あの予告編ちゃんと残って、ありますし、見てみてください。お笑いの好きな人は見てみたくなるんじゃないでしょうか。吹けば飛ぶような男だが、松竹映画、山田洋次の若かりし頃の作品です。ぜひご覧ください。